クリプトモ、クリプトモは遊泳性の単細胞藻類で、淡水及び海水に広く分布する。人目に触れる機会は少ないが、一般的な池や故障の水を観察すれば、ほぼ確実に目にすることができる生物である。藻類の中でも小型の部類に入り、体長は3から50マイクロメートル前後。およそ200種が知られているが、生活間の各ステージの細胞に、 別個の学名が与えられている。つまり命名が重複している。可能性のある種が含まれている。細胞はおおよそ扁平な米粒型で、米で言えば、肺がのあたりに2本の弁棒を持つ。弁貌基部の近傍には、ガレット、ンコウ部と呼ばれる、貫入部があり、ガレットの内壁にはこれを取り巻くように、トリコスト、トリクシスト毛包と呼ばれる射出装置が配されている。 このトリコシストはちょうどトイレットペーパーが巻かれたような状態で収納されており、射出時にはこれが螺旋状に溶けて展開する。ガレットの周囲には他にメテンや反射体、リフラクテルボディといった光学系の器官を持つ種もある。クリプトモの弁毛は不等長、ア等長で種によって異なる。就職としては弁毛焦げやリンペンなどが知られている。 臨幣を持つ場合、この臨幣は、ロゼット状の特徴的な形態を示す。弁毛焦げは、弁毛の軸に対して、左右対称に生えているもの、両方や片方にのみ生えているもの、片葉型があり、2本の弁毛における、両右、片葉の組み合わせも様々である。焦げは、不当毛ものそれとは異なり、軸部と先端毛からなる二部構成である。不当もでは基部を加えた三部構成。 クリプトモの弁網焦げも不透毛もと同様に、推進力逆転の効果があると言われるが、前述のように片刃型の弁毛や組み合わせの問題も、あり、力学的な裏付けは取られていない。クリプトモの葉緑体は普通細胞内に一つで、核やその他の細胞小器官を取り巻くように、細胞表面に沿った形で配置されている。光合成色素はクロロフィル A、C とカロテノイド類、 そして、フィコビリンタンパクとして、フィコシアニンやフィコエリスリン、フィコエリトリを含む。フィコビリンタンパクは、チラコイドの内空に詰まっている。そのため、クリプトモのチラコイドは、他の藻類よりも厚い。フィコシアニンを持つクルーモナズ属では、細胞は、卵巣のような青緑色を呈する。クリプトモの葉緑体は、構想由来であるとされており、取り込まれた構想の核は、 ヌクレオモルフとして、葉緑体内に残存している。葉緑体膜は弱膜で、太ももやハップともと同様に、災害膜は角膜と連絡している。ヌクレオモルフは、外側の2枚、葉緑体、ER と、内側の2枚との間の領域、ペリプラスタイドルコンパートメントに位置しており、種によってはピレノイドに埋没する形になっている。この領域には、ヌクレオモルフのほか 心格型の 80S なや、澱粉粒なども見られる。クリプトモノソトは、ペリプラスト、ペリプラストと呼ばれる。これは、細胞膜とそれを裏打ちする、板状の構造からなる。板状構造は、タンパク質でできており、その規則的なパターンは、分類形質としても有用である。ヌクレオモルフを持つがゆえに、 細胞内共生説との関係で研究者の注目を集めてきたクリプトモであるが、さらにクリプトモを細胞内に取り込んで保持する藻類や原生動物が報告されている。クリプトモを葉緑体として活用する生物は、ウズベンモウモやセンモーチューといったアルベオラータに多い。淡水および海水に広く分布する。北海や大西洋ではブルームの報告もある。 通常は無償的に二分裂で増殖する。少数ながら同型ハイグルによる有性生殖も知られている。古くからクリプトモは、その生活感の中で異なる形態の弁毛虫として生活することが報告されていた。例えばプロティミューナズサルケイタでは、複層世代が大型の弁毛虫、単層世代が小型の弁毛虫であり、それぞれのステージでは、 ペリプラストのパターンも異なるヒルウェザビー1986このような例はクリプトモのごく一部だと考えられてきたが実は大部分のクリプトモに適用されるべき現象であることが近年報告されたホーフエンダーメルコニアン2003これにより単層世代と複数世代における命名の重複が明らかになるとともに分類群の整理が要求されることとなった これは、ハップともと同様の問題であり、やはり培養技術や分子系統解析の発展に伴い明らかとなった問題である。古くは、ウズベンモ植物門と合わせて、塩植植物門、ディビジョン・ピラファイタにまとめられたこともあったが、後に、同植物門は解体されている。近年では独立のクリプト植物門、ディビジョン・クリプテファイタ、 カバリエ・スミス1986として扱うか、クリプト、モズナ、クラスクリプテファイシ、パスカー1913、イメンド、小ニコン1925としてツナレベルでの集団として扱うのが主流である。なお、下記の分類も前述の生活感の問題を受けて再編中のもので、ある点に留意されたい。楽しくご覧になりましたら、購読と良いです。 クリックしてください。